はい、今日の目標は低く、安定したフォームで、終盤まで滑り続けます、そうだね、頑張ってな。はい。あと1点スピード落とさない。はい、はい、ちゃんと体重移動して綺麗なスケートをできるようにします。オッケー。はい、今日の目標。腰から移動して滑るように。そうだね。はいよ。はい、今日の目標。腰低く。はい。はい。ぐちゃぐちゃな。はい。はい、今日の目標。前の人の足に合わせることです。そうだね。で、しっかりくっつく。いいね。はい、今日の目標。腰を下げながらきれいに滑ることです。腰を下げながらきれいに滑ることです。はいよ。はい、今日の目標。しっかり後ろ使って後ろはいよ。5の1。分かった。考えながら。そうだね。はい、今日の目標。丁寧に滑ります。よし。あと25回。上からだ。もう一回上げろ。3.6、2.8、あと10回。2.2、2.0、あと7回。0.6、5回。0.1、あと3回。9.7、あと2回。8.1、
はい、ラスト 7.9。思いっきり。思いっきり。思いっきり。スピード上げて。スピード上げて。